はい、皆さん、こんにちは。通夜館内史の横山と申します。今回は、日本歴史の浮世絵歴史を見ていきたいと思います。まあ、浮世絵師もね、浮世絵画家なんですけども、まあ、非常にたくさんの方がね、いらっしゃるんですけども、まあ、主なですね、浮世絵画家を見ていきたいと思います。まあ、有名な方をね、見ていきたいですね。それで、元禄期はですね、まあ、菱川師宣と、で、嘉靖期は鈴木春信、北川歌麿、東筋斎更く、葛飾北斎、安藤広重、まあ、歌川広重でもいいんですが、まあ、これを見てもお分かりのようにですね、まあ、基本的には嘉靖期にですね、まあ、有名な、浮世絵画家がね、まあ、登場したということですね。まずですね、菱川師宣からね、見ていきたいんですが、江戸初期のね、浮世絵師で、阿波の国ですね。今の千葉県ですね。千葉県の阿波の国出身であると。で、この人はですね、浮世絵の祖って言われてるんですね。で、代表作にですね、肉筆画の見返り美人図ということで、これは非常に有名な絵ですけどね。これは肉筆画なんですね。版画ではないんですけども、まあ、東京国立博物館にね、これ所蔵されてまして、たまに見ることができるんですよね、これね。見返り美人図と。まあ、私もね、実際見たことありますけどね、まあ、意外に小さいですよね、これね、なんかね。次ね、鈴木春信ということで、江戸中期のですね、浮世絵師ということで、多色刷りですね、マルチカラーですね、マルチカラーの、木版画である、錦絵をね、完成させたね、鈴木春信っていうのがいますね。で、彼はですね、美人画に優れてまして、代表作がですね、大金美人ということで、まあ、資料集等でね、確認しといていただきたいんですが、まあ、これもね、まあ、見たらね、ああ、これかというふうになると思うんですが、鈴木春信の作品ですね、代表作ですね。まあ、錦絵をね、完成させたっていうのはね、これはキーワードになりますからね、ぜひ覚えておいてください。次ですね、北川歌麿ということで、まあ、歌麿って言いますけどね、江戸中期の浮世絵師と、大首絵を考案したと。大首絵っていうのはですね、そのバスト、まあ、首から上をですね、まあ、大きく描く、まあ、独特の手法で、まあ、大首絵って呼んでるんですが、これをね、草案したのが北川歌麿と。で、浮世絵の黄金期を作るということで、美人画の第一人者ということでね、まあ、浮世絵のね、そのテーマというか、モチーフというか、まあ、書かれる内容はね、いろいろありますけどね、まあ、歌麿はね、美人画が有名なんですよね。で、代表作、ポッピンを吹く女ということで、人相十品ということでですね。まあ、これもね、非常に有名な、まあ、教科書とかにも出てくるようなですね、有名な浮世絵なんですけども、これもね、ぜひ確認しといていただきたいというふうに思います。次ですね、東洲斎写楽ということで、まあ、写楽って言いますよね。江戸後期の浮世絵師で、謎の浮世絵師と言われてるんですね。まあ、普段何やってた人かよくわからないと。で、いつ死んで、いつ生まれて、いつ死んだかもあまりよくわからないということでね。謎の浮世絵師ということで。で、謎なんですけども、結構ですね、まあ、いいというか、まあ、個性的なですね、浮世絵をたくさん、まあ、作った人ですね。歌舞伎役者と相撲取りの個性的な似顔絵ということでね。代表作はね、市川海老蔵ですね。これも有名な、浮世絵ですね。ぜひね、確認しといていただきたいんですが、まあ、写楽のですね、代表作ですね。市川海老蔵と。次がですね、葛飾北斎ということで、まあ、北斎と言いますよね。江戸後期の浮世絵師で、江戸の本所生まれということでね。今で言うとですね、両国ですね。両国のですね、駅の北側ですね。北斎通りっていうのありますよね。要は北斎あの辺で生まれてますからね。まあ、それで、まあ、両国はですね、まあ、両国国技館とかも、まあ、観光地なんですけども、まあ、北斎とかでも売ってますよね。で、代表作はですね、富嶽三十六景ということで、まあ、富士山をですね、モチーフにした、36枚。まあ、要はまあ、富士山が、乗っかってるね、絵をね、いっぱい描いたわけですね。まあ、シリーズものなんですけども、で、中でもですね、神奈川沖波浦ってやつですね。すごいでっかいビッグウェーブですね。大波をね、描いた絵がありまして、まあ、かぶ、あの、浮世絵あるんですけどね。まあ、誰もが知ってるというね。
まあ、お客さんもね、知ってるし、日本人も知ってるっていうね。まあ、本当に浮世絵といえばこれじゃないかっていうぐらいのね、まあ、有名な絵がありますよね。あと、まあ、北斎はね、漫画も描いてましてね。まあ、非常にこう、コミカルなですね、漫画も描いて、北斎漫画ということでね。それも有名であると。で、フランスのですね、後期印象派の画家に影響を与えるということでね。北斎のその、浮世絵っていうのはですね、ラッピングペーパーでね、その、いわゆるその包み紙でですね、その、まあ、ヨーロッパ等にですね、大量にこう、まあ、まあ、輸出されたというかですね、まあ、送られたわけですよね。で、まあ、その、ラッピングペーパーですからね、まあ、その、別にその、なんて言いますか、芸術作品としてですね、まあ、その、送り出したわけじゃないんですけども、その、包み紙がですね、あまりにもこう、美しいと。で、非常に個性的であるということでね、まあ、印象派のね、ゴッホとかですね、まあ、あの辺のね、印象派の画家がね、非常にこう、影響を受けてですね、まあ、そういう、まあ、エピソードもあるぐらいですね、まあ、影響力があったと。まあ本人はもちろんね、その、フランスの画家にね、その影響を与えてやろうっていうね、その意図はなかったとはもちろん思いますけどね。結果としてそれぐらい影響を与えてしまったと。歌川広重、安藤広重ということで、まあこれはね、江戸後期の浮世絵師ということでですね、江戸の八重洲ですね、今の丸の内生まれということでね、本当にもう東京駅のど真ん中ですね、東京駅の真ん前で生まれたっていうことでね、まあ今だ大変ですけどね、まあ非常にこう大都会に生まれたシティボーイですね、で、詩情豊かなね、風景版画ということで、まあ、いわゆるその風景画をね、主に作ったと。風景の版画を作ったということでね。代表作としては、東海道五十三次、ですね。あとは、近江八景ですね。あと、名所、江戸八景ですね。まあ、こういったですね、そのシリーズものを作ったと。まあ、特にですね、東海道五十三次は有名ですよね。で、こちらもですね、ゴッホなどのヨーロッパの画家に影響を与えたと。まあ、本当にね、日本人が見てもですね、もう本当にユニーク、まあ、すごい個性的ですよね。構図の取り方とかですね。まあ、その視点、まあ、その人物が本当に生き生きとね、描かれてましてね。まあ、見てても本当に楽しい感じしますよね。まあ、そういったのを作ったということですね。